はいどうも、ランサー3です。えっとね、ちょっと焚き火についてね、お話ししようかなと思うんですけど、もうすでにね、ちょっと薪は割ってあって、これから火つける段階なんですけど、今日はね、フェザースティックを作ろうかなと思うんですけど、まずね、薪ですね。薪なんですけど、僕はこういったナイフとかでね、割っていくんですけど、まず焚き火をするにあたって当然薪が必要なんですけど、まずね、こうやって細かく割っていくっていうのであれば、まずね、薪を観察してください。これは頑張れば多分割れなくはないですけど、こういうやつね、こういう風に節が入ってるの。こういう風に節が入ってるのは、頑張っても、割れないことはないですけど、刃物炒めたりとかね、するんで、こう、薪をこう、初めにね、こう、選別をして、割りやすいやつ、割れないやつで分けましょう。で、割れるやつはね、こうやってどんどん、これ割れなかったやつかな。こういう風にね、節がないやつっていうのは、簡単に割れてきます。で、割っていく段階で、結構もう僕分けてありますけど、こういう風にね、小割りのものと、その中間のものと、こういう風に、割れなかったやつとか、ちょっと太いやつとかっていうのを用意しておくと、当然こういった小割りからつけていくんで、用意しておくとつけやすいですね。じゃあね、ちょっとフェザースティックを作っていこうかなと思うんですけど、諸説いろいろあるんですけど、よく言われてるのが、これわかるかな、こっちが太くてこっちが細くなってるんですよ。っていうことは、木の繊維がこういう風に、上の方に伸びていくに従って、細くなっていくわけですけど、その方向に、太い方から細い方に向けてやるとフェザースティックは作りやすいですっていうのが諸説ありますね。僕のはフェザースティックじゃなくて山嵐的なやつですけどね。もちろんね、フェザースティック薄ければ薄いほど、フェザースティックだけでね、ファイヤースチールで火つけること可能なんですけど、やりづれえな。削るにあたって、こういう風にやった方がコントロールしやすいとかっていうのは一応あるんですけど、僕はなるべくこう垂直に立てて、体全体でやっていくような感じですね。で、フェザースティックが削りやすいっていうのが、これだと細いな。で、形がいびつだな。
これぐらい、まあ、ちょっと今グローブしてますけど、人差し指ぐらいの太さが削りやすいですね。削りやすいっていうか、火つけた後にこのフェザースティックそのものがね、燃えてくれるんで、そのぐらいの太さがいいと思います。山嵐だな。で一応僕、今回これこういう風に作ってますけど、フェザースティックだけで着火させようって言ったら、この切っ先っていうんですかね、ここのところをうまく使うと、こういう風に薄いやつが作れるんですよね、簡単に。こういう風にくるくるくるってしてるのが、火がつけやすい、そのファイヤースチールの火花を受け止めやすいやつになるんで、もうこんだけあれば普通につきますけどね。ファイヤースチールだけでつけようっていうんであれば、もう1本ぐらい作った方がいいかもしれないですけどね。僕は麻紐使うんで、基本的にこれ以上はいらないです。
と一瞬ヒヤッとしましたけどね。ここまで来たらもう大丈夫。で、こんな感じですいつも僕はこんな感じです。分化焚き付けとかね、着火剤とか全然使っていただいて大丈夫だと思うんですけど、こういったね、アナログ的な焚き火の始め方もいいんじゃないでしょうか。この薪はぜんな